海と日本。先月11日、天草市牛深町で第1回天草親子で釣ってみゆ会が開かれました。イベントにはおよそ60人の親子連れが参加。大きさや数は競わず、自由に釣りを楽しむ大会です。今回親子で参加する釣り大会を開催する目的を教えてください。はい、数年前からコロナ禍で、なかなか親子の触れ合いというか少ないと思いまして、牛深の場合は魚釣りが一番いいということで、そういう企画をしました。親子の時間を育む機会にしてほしいということですね。はい、あ、すごい大きい大きいね。すごい綺麗なお魚ですね。このお魚はこの後どうされるんですか？持って帰って食べます。あ、持って帰って食べるんだ。え、貝じゃん。おー、貝じゃん。釣り大会は大盛り上がり。魚釣りを楽しんだ後は参加者全員で釣り場周辺のゴミ拾いです。また道の駅牛深海菜館に移動して魚のさばき方教室も開かれました。子どもたちは大きな鯛の三枚おろしに挑戦。刺身にして味わいます。そのお味は？美味しかったです。さて、今月10日から海のごちそうウィークが始まります。このウィーク期間中に食べることをきっかけに海に目を向けてみてください。海と日本。